いただく曲は彩香さんのみんな空の下という曲なんですけど、私が初めてステージに立たせてもらった時の思い出のある曲でもあります。皆さん聴いて、皆さんがの心が温まるように歌うので聴いてください。Oh,
しかったよね。一人で泣いてた日々も今につながって大きな花を咲かそうとしてる。小さな胸にしまい込んでいる空に似た大きな心、泣かないでって大丈夫って包み込むように曲の前に一つ告知したいことがあって、私は、愛知県を中心にライブ活動をしています。なのでライブのスケジュールで、あと SNS もやっているので、その SNS がまとまっている、あの QR コードが載っている紙をあちらの物販スペースで配るんですが、そのもらいに来てくださったお客様には、皆さん見てもらいに来てくださった方には、ちょっとしたお菓子をねプレゼントするので、お子様とかもしよかったらもらいに来てくださると嬉しいです。最後の曲は緑黄色社会さんのメラです。間違えた3曲目に歌わせていただく曲は、緑黄色社会さんのメラなんですけど、皆さんは手拍子とか、なんか手振ったりとかで盛り上がってくださると嬉しいです。聴いてください。今なんじゃない、メラメラと抱きで眠っているだけの正義、こんな僕も君のヒーローになりたいのさ。
ことが怖い君とどちらが正しいのかなって誰にもわからないさ僕らだけの世界きっと退屈さ途切れ合えた暁には同じ夢を見たい苦しめて一人落ちにさせたのは少し僕のせいなんだよなごめんねだけど見るべきはリアルだ今こそ僕が助けるんだ抱えないで信じて頼ってほしいんだ次の曲で最後の曲になります、ありがとうございます最後の曲は皆さん空を見上げてみてください何もありませんね何もないんですけど三日月を歌わせていただきます皆さん の心に三日月が見えるように心を込めて歌わせていただきますそれでは彩香さんで三日月聞いてください頑張っているからねって強くなるからねって
南区にあるいちかふさんっていうカフェでライブを行います。8月18日です。もしよかったら皆さん遊びに来てください。あと他にもたくさんライブがあるので、あちらでお菓子とともに紙をもらいに来てくださると嬉しいです。本日はどんでん夜市に皆さん暑い中お集まりいただいてありがとうございました。